日本カナヘビ飼育日記第15話後編。今までのことを振り返ってスタッチャ作カナヘビ第4一家カナヘビ第4一族。まあね、今は昔カナヘビがね昔僕はねカナヘビを昔トカゲって言ってましたけど、そのトカゲがカナヘビだとはねまさかって思ってでね、2匹になってカナヘビ第一一家が誕生しました。そしてそのまた次にカナヘビ第二一家、そしてゆうたこの中でスタッチャの中で最高記録の数であるカナヘビ第三一家、それも3匹。そして今カナヘビ第4一家、カナヘビ第4一族ができている。カナヘビ第4一族やカナヘビ第4一家は1匹だけではない。もう1匹は巣に隠れている。この住処で寝ているのだ。ここにいます。カナヘビ第4一家。この小さなカナヘビはカナヘビ第4一家の一部としてもある。あともう1匹いて、ここ今2匹とも住処で休んでいる。もちろんもう夜なのだから。さて、今までのことを振り返ってですが、前はねちょっとふざけてやっていましたが、今はもうねちゃんとやれますし、ツッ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 ターやいスタッチュですって言いません。今度からこんな感じでやります。日本カナヘビ第15話後半。今までのことを振り返ってスタッチャ作カナヘビ第4一族カナヘビ第4一家みたいな感じでやります。あとでね、お話がどんどん進んでいくと、あとで2012年度日本カナヘビ飼育日記という感じでね、で第15話後半っていう感じでやります。まあこれでどんどん僕のカナヘビ日記を進化させていく。今はですね、新カナヘビ日記となっていましてね、12からね13から新カナヘビ日記です。まあそんな感じ。まあ今までのことを振り返ってですから、ちょっと短めな動画なんです。カナヘビのことをもっとよく調べたいとき、日本カナヘビ検索。